今日は豚バラナスのスタミナ丼を作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、豚バラナスのスタミナ丼を作っていきたいと思います。具材を切って炒めるだけなのですごく簡単です。今回は丼の一品物にしていくんですが、ご飯のおかず、あとはお酒のおつまみ、そしてお弁当のおかずにもぴったりな一品です。作り方にもところどころポイントがありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それではまずはじめに調味料以外の材料をご紹介します。材料はこちらです。豚バラの薄切り肉、ナス、長ネギ、小ネギ、ご飯、卵黄、こちらの材料を使って作っていきます。まず豚バラですね。こちらは今回豚バラ肉を使いますが、細切れ肉とかね、お好みの豚肉を使っていただいて OK です。あとはメインのナスですね。こちら中ぐらいのナスを2本使っていきます。グラムで言うと2本で約 250g です。こちらは目安にしてみてください。あとナス以外にね、今回長ネギを加えていきます。卵黄と小ネギに関しましては、こちらを最後トッピングで使っていきます。それでは続いて味付けの調味料の材料をご紹介します。材料はこちらです。醤油、オイスターソース、みりん、お酒、お砂糖、味噌、おろしにんにく、おろし生姜、ごま油、こちらの材料を使って作っていきます。ちょっとね、調味料の数は多いんですが、どれもね、お家にあるような手軽な材料だけで作っていきます。お味噌に関しましては、今回はだし入りの合わせ味噌を使っていきます。おすすめはだし入り合わせ味噌になります。お好みのね、お味噌を使っていただいて OK です。ということで、早速こちらの材料で作っていきます。それでは早速作っていきます。まずはじめにナスから切っていきます。ナスはまずヘタを切り落としてください。そしたらこのままですね、まず表面に浅く切り込みを入れていきます。はい、このように入れます。そしたら裏返して反対側にも同じように浅く切り込みを入れてください。両面ね、切り込みを入れたら、あとはね、乱切りにしていきます。今回は乱切りにしますが、お好みの切り方でね、切っていただいても OK です。そしたらボウルにお水を用意して、ここに塩小さじ1/2ほど入れてください。こちら分量外です。こちらを軽く混ぜて塩水を作ります。そしてこの中にナスを入れましょう。全体を浸します。このようにね、ナスを一度塩水に浸していただくと油の吸いすぎをね、防ぐことができます。それでは残りもう1本も同じように切っていきます。そしたらまた同じように乱切りにしていきましょう。切り終わったナスもこのように塩水に浸します。そうしましたらこのままだいたい5分ほどですね、塩水に浸しておいてください。では続いて長ネギを切ります。こちらは斜めの薄切りにしましょう。だいたい5ミリ幅ぐらいでね、切っていただくといいかなと思います。長ネギはこれで OK です。では続いてトッピングの小ネギです。こちらはまず根元を切り落としてください。そして半分に切ってまた半分に切ります。あとはこちらの切り口を揃えて小口切りにしましょう。小ネギはこれで OK です。では続いて豚バラ肉ですね。こちらは食べやすい幅に切ってください。こちらも半分にね、切ってある豚バラ肉なので、こちらを半分に切ります。だいたいこのぐらいかな。このぐらいの幅で切ってみてください。こちらも同じように切ります。あとはね、適当に少しパラつかせておきましょう。豚バラ肉はこれで OK です。はい、ナスを浸してから5分経ちました。そしたらですね、一度水切りします。そして水切りが終わったらこちらをペーパーで拭きましょう。このように水分を拭き取ってください。そしたらですね、続いてここにごま油を回しかけます。最初に油をね、全体にコーティングしていただくと、少量の油でね、きちんと焼くことができます。こちらをよく全体になじませます。ナスはこれで OK です。それでは続いて調味料を合わせておきます。まずお醤油、続いてオイスターソース、あとはお砂糖、そしてお味噌、おろし生姜、そしておろしにんにく、
あとはみりんと、そしてお酒です。そしたらこちらをよく混ぜましょう。お味噌に関しましてはダマにならないようにね、しっかり混ぜておいてください。はい、これでよく混ざれば OK です。お砂糖のシャリッという感じがなくなるまでしっかりね混ぜておいてください。それではですね、まずナスから焼いていきます。フライパンにこのままナスを入れてください。そしてナスのね皮目をまず下にしていきましょう。皮目から焼くことでナスの皮のね変色を防ぐことができます。これで火にかけます。火加減は中火です。このまま一度ねナスの皮目部分を焼いていきましょう。はい、今ね中火で2分ほど焼きました。そしたらナスをね一度裏返します。皮目から焼くとねこのように色味がねすごく綺麗になります。そしたらちょっとナスを寄せてください。そして空いたところに豚バラ肉を入れます。そしてお肉をねほぐしながらナスと一緒に炒めていきましょう。お肉が塊にならないようにしっかりねほぐしながらね炒めましょう。ナスもね時折転がしながら炒めてください。はい、でこのようにねお肉がほぐれて、そして6割から7割ぐらいですね火が通ったらナスと合わせていきます。全体が混ざったらここに長ネギを加えます。そしてさっと炒めましょう。これでお肉に火が通れば OK です。そしたら最後こちら合わせておいたタレを回しかけてください。そしてしっかりね炒めていきます。全体が馴染んだら最後火加減強火です。これで水分を飛ばしながらね炒めましょう。はい、 OK です。このように味がなじめば OK です。それではね今からこちらを丼にしていきたいと思います。それではですね、丼に盛り付ける前に余った卵白でね簡単な卵白スープも作っていきます。材料はこちらです。卵白、鶏ガラスープの素、オイスターソース、ごま油、黒胡椒、お水、こちらの材料で作っていきます。余った卵白もねもったいないので、ぜひこちらもスープとして美味しく召し上がっていただけたらと思います。ということで早速作っていきたいと思います。ではスープを作ります。まずここにお水を入れてください。そして鶏ガラスープの素と、あとはオイスターソースを入れます。これで火にかけましょう。火加減は中火です。このまま一度沸騰させてください。このように混ぜながらね加熱していきましょう。くつくつ沸騰しました。そしたらここに卵白を回し入れます。そして卵白が浮いてくるまでちょっと待ちましょう。すぐね混ぜてしまうとスープがね濁ってしまいます。で 2,30 秒したらこのように混ぜましょう。はい、そしたら火を止めます。あとはここにごま油と黒胡椒を回しかけます。これでよく混ぜましょう。これで簡単な卵白のふわふわスープの完成です。ぜひこちらもね合わせてやってみてください。では盛り付けていきます。まず丼にご飯を入れて、ここに豚バラナスを乗せてください。はい、でこのように盛ったら真ん中を開けて、ここに卵黄を乗せます。あとは小ネギを散らしましょう。盛り付けはこんな感じです。こちらはねお好みでやってみてください。はい、これで豚バラナスのスタミナ丼の完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにボリューム満点でとても美味しそうに仕上がってます。そしてあとはこちら余った卵白で作った簡単卵白スープです。ぜひこちらも作ってみてください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。ではいただきます。すっごく美味しいです。ニンニクも効いててスタミナ抜群です。ナスもねすごくジューシーです。では続いて卵白スープもいただきます。ではいただきます。卵白の食べ応えが抜群です。そしてスープもすごく美味しいです。
はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回の豚バラナスのスタミナ丼のポイントです。まずですね、ナスに関しましては表面に浅く切り込みを入れて、そしてその後乱切りにして塩水に浸してください。塩水につけていただくことで油の吸いすぎを防ぐことができます。今回はね、乱切りにしてますが、お好みの切り方で切っていただいて OK です。その場合も同様に塩水に浸してください。そして塩水に浸し終わったら、その後しっかり水分を拭き取って、そして一度全体にごま油をコーティングしてください。そうすることで少量の油でしっかり焼くことができます。そしてお肉についてなんですが、今回私はね、豚バラ肉を使ってます。こちらはお好みの部位のお肉を使っていただいて OK です。そしてお肉に関しましては、食べやすい大きさに切って炒めるようにしてください。そして焼く前にですね、調味料は必ず混ぜておいてください。そうすることで味噌などもダマにならず味が均一になります。そして炒める時のポイントです。まずはじめにナスから炒めていくんですが、ナスはですね、皮目を下にして焼くようにしてください。そうすることで皮の変色を防ぐことができます。そしてナスを裏返したら、続いて空いた部分にお肉を入れてお箸でほぐしながら炒めてください。そしてその後長ネギを加えて、あとは合わせておいた調味料を加えて炒めるだけなのですごく簡単です。そして今回はね、丼にしたんですが、そのままご飯のおかずや、あとはお弁当のおかずにもぴったりな一品になってます。そして今回はトッピングで使った卵黄で余った卵白を使った簡単スープもご紹介してます。こちらも美味しいので、ぜひ合わせて作ってみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいので、ぜひ作ってみてください。はい、ということで今日は豚バラナスのスタミナ丼を作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok、こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。